客様に健康で笑顔あふれる幸せな畳ライフを送っていただきたいを願う和室空間プロデューサー畳工房青木の青木正則です。本日はですね、アパートの、畳と襖の納品にやってまいりました。襖がですねちょっとかなり、紙が何枚も重ねてあったので、それを剥がすのに時間がかかってしまいました。今こういった形で、お部屋の方畳と襖が空っぽの状態です。今からこれをですね、納品をしてきれいに仕上がったところまた画像で上げたいと思います。以上です。